ライブ中ドラマーが死を覚悟するトラブル5選。その1、シンバルの角度がバグる。スタンド上部の角度を決めるネジ部分の締めが甘く、シンバルが突如として何かを悟ったかのように深く深くうなずいてしまう。この事態により曲中のアクセントを司るシンバルが使用不能となることは非常に痛手である。しかしとっさに別のシンバルを叩きフレーズを補完する、ドラムが休みの箇所で角度を元に戻すなど比較的容易に対処可能であるため対処不可能度と周囲への被害は1ポイントとなった。予防法、ドラムのネジはふんどしと同じ、本番の前にしっかり締めておけ。その2、ハイハットのロッドが外れる。最もあるあるなドラムトラブルの一つがハイハットクラッチのネジが緩むことだが、こちらのトラブルに関してはそんな生ぬるい事態ではない。そう、演奏中の振動でスタンド内部のハイハットコントロールを司るロッドが次第に緩み、ついには外れてしまったのだ。この演奏のようにタツタタツというキレが命のフレージングもこれではテンション8割減。メンバーはがっかりが止まらない。しかしながらご覧の通り、外れたロッドを締め直すにはスタンドをほぼ分解しなければならなく、演奏中にこれを行うのはほぼ不可能であろう。頻度こそ高くはないものの対処不可能度は3ポイント。一方でハイハットのオープンクローズ操作を多用する曲でなければ被害は少ない点、ビートの刻みもライドシンバルで代用できる点などが加味され、周囲の被害度は2ポイントにとどまった。予防法はシンバルのネジ同様、演奏前にあらかじめロッド部分を時計回りに締めておくと良いだろう。その3、スナッピーの入れ忘れ。ドラマーはライブ中、長い休みのパートが訪れた時、スネアに取り付けられた響き線の共鳴でバラードの甘美なムードを壊すまいとスナッピーをオフにする。そんな気遣いが裏目に出て、まさか大切にしていた雰囲気を自らが台無しにしてしまうことになろうとは。スナッピーをオフにしたスネアのなんとも間の抜けた響きの前では、甘々な鉄板バラードも興ざめひし、ライオン級ゴリゴリロックチューンもか弱い子猫チューンになり下がってしまう。演奏の雰囲気を大いに損ねうるという点で周囲への被害は甚大だが、響き線を入れ直す動作は2秒ほどで済み、すぐに立て直し可能という点を考慮し、周囲への被害度は3ポイントとなった。予防法は火をつけよう。以上、ドラマーが死を覚悟するトラブル5選。その4、バスドラムのビーターが別れを告げる。どうして君はいなくなってしまうのか。バスドラムを打つビーターを止めるネジがこれまた緩み、突如として飛んでいっていなくなってしまうトラブル。彼がいなくなることはすなわちバスドラムを打つことが不可能となるわけで、バンドのサウンドの土台がごっそり抜け落ちてしまった違和感にはメンバーはもちろん会場のオーディエンスもすぐさまその違和感に気づくレベル。ビーター君も日頃から鬱憤が溜まっているのか、探してもなかなか見つからない絶妙な位置に飛んでいくこともしばしば。現に私自身、曲の真っ最中にこのトラブルが起きて曲中には修復不可となり、やむなく曲を最初からやり直し、終演後にメンバーからブチギレられた実体験がある。ああ泣きそう。予防法は何度でも言う、頼むからネジを締めるんだ。その後、ヘッドが破れる。トラウマ必至、未曾有の地獄絵図。このトラブルが起きたらすぐさまドラムスティックを置いてお祓いへ。この参考映像ではスネアのヘッドが破れているが、私は過去ライブ中にバスドラムのヘッドが破れてしまったプレイヤーを実際に目撃したことがある。先ほどビータの件でバスドラムが叩けなくなることの恐ろしさは話した通りだが、ヘッドが破れたとあってはいよいよ手詰まり。
完全にライブそのものが中断。新しいヘッドへの交換に15分ほどを費やした後に何とか演目を再開したものの、一度大きく崩れてしまったボルテージを最後まで上げ切ることはできず、そのプレイヤーはまさにこの世の終わりを体験しているかのような表情だった。定期的にヘッドを交換していればまず起こることはないトラブルだが、自前ではなく備え付けのドラムを借りて演奏する際には要注意。ライブ中ドラマが死を覚悟するトラブル5選、番外編。はあ、なんとかライブ無事終わった。疲れた。バケミちゃん、バケミちゃん、お疲れ。あ、リスター、ライブお疲れ様。あ、今日も可愛い。見てくれてありがとうね。僕のドラムどうだったかな。なんかドラム後ろの方でよく見えなかった。後ろの方でよく見えなかった。じゃあね。キャパシティ300人以下のライブハウスなどでこの悲劇は生じやすい。客席とステージの高低差によって客席からドラムおよびドラマーが見えなくなる死角を生んでしまうのだ。そしてこの発言者が気になる異性であるほど被害は大きい。どうして神はこんなにも残酷なのか。練習パッドに何万発と打ち込んだ日々は何だったのか。全ては無へと帰したのだ。もはや生まれた意味すらないのかもしれない。素直な感想を述べただけの彼女に罪はない。もちろんライブハウスにも罪はない。あるのはただ残酷な現実のみ。そう、この世界は残酷なのだ。予防法はなし、強く生きろ。はい、というわけで改めましてこんばんモーニングビスタンです。ご紹介しましたドラマーがライブ中に死を覚悟するトラブル5選というわけで、ここでご紹介できたトラブルはまあいろいろあるトラブルの中でも超氷山の一角に過ぎないのでね、皆さんがもしライブをお客さんとして見に行くとき、あるいはボーカル、ギター、ベースの方でドラマと一緒に演奏するとき、何かね演奏中にトラブってんじゃねこれっていう違和感を察知したときは、どうか温かい目で見守ってあげてほしいなと思いますね。逆にドラマー側からすれば、こういったトラブルいかに動じずに対処できるかどうかっていうのもドラマーの腕が試されるところなので、まあこういったトラブルをね教訓にしながらより良い演奏を目指していけたらいいななんて思っております。何よりねこうしてドラムに少しでも興味を持ってもらって注目してもらえたら嬉しいなと。というわけでこの動画楽しんでもらえたらぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。というわけでまたねー、ビスタンでしたー。